ちが何とか心を湧き立たせる力になると僕は思っているわけです。何にもなかった自分、何にもなかった自分、それよりプラスおろかマイナスであった自分、そこから自分の糧を自分の半径5メートルで持って、そこからおぼくそ人生を楽しみながら前に進んでいこうじゃありませんか。行って楽しんでいこうぜ。よく晴れた空の向こうに生きる糧を求めているのです。よく晴れた空の向こうに死にゆくざまを眺めているのです。くだらないことに会えて熱くなろうじゃないか。言葉は逆手にとって生きてゆく、何でもかんでも普通に楽しくやろうじゃないか。でも悲しいことばかり起きるじゃないか、悲しいことばかり起きるじゃないか。そんなずっと夢が僕の心に少し活を入れてくれないか。くだらないものさ人生なんて言ってる意味もありゃしない。そんなずっと夢が僕の心に少し活を入れてくれないか。時間はありそうであまりないだろう、狙いを頼むで早く食らわしていこう。懐かしい気持ち持ちつつ心に痛みを与えて楽にしてやるのもいいさ。それが僕には君だったんだろう。